こんにちは、イニシエのネイリスト中山千恵子です。今回のこちらの動画はインスタライブの再編集の動画です。私、先月5月から WSPT さんで中山監修グッズも出させていただいておるのですが、月に2回インスタライブをすることとなりまして、こちらはそちらのインスタライブ1回目の時のライブのアーカイブの再編集です。今回のこちらの動画では、私がこの私監修の商品ではないんですけれども、 WSPT さんで大のお気に入りのエクステンションジェルを使って 3D アート作っていきます。今回はリボン2線作っていきます。エクステンションジェルはもともとは長さ出し用のジェルなんですけれども、これが本当にね、粘土ジェルとしてすっごい使い勝手が良くて、硬化した後も柔らかくなくてガチガチっていうのと、扱う時に他の粘土ジェルよりもベタつきがすっごい少ないので、とっても扱いやすいのと、戻りが遅いので 3D が作りやすいというので大のお気に入りで最近使っております。そして 15g 入って1500円程度というのも、とてもお安い価格となっているのもとてもいいとこですね。そしてもうね、動画では過ぎちゃったのですが、カラーパレットと混ぜることもできて、カラーパレットもね、 WSPT さんのなんですけれども、カラーパレットからカラーと粘土ジェルじゃないエクステンションジェルをこねて混ぜていきました。で、そちらを使っていくのですが、チップにまだ何も塗っていなかったので、ミキシングジェルに中山監修のオーロラグリッターと、こちらはフラッシュグリッターを混ぜていきたいと思います。で、ミキシングジェルもね、本当安くて 15g で1200円1300円ぐらいだったかな、とってもお安いんですけど、サラサラしている使い心地なので、グリッターってね、混ぜるとちょっと硬くなっちゃうから、普通のちょっともったりしたクリアジェルに混ぜると塗りづらくなっちゃうんですけれども、すごいね、サラサラしてて、グリッターを混ぜてもちょうど塗りやすい硬さのミキシングクリアなので、こちらも最近愛用してます。で、これもオーロラグリッターの中から私特にお気に入りのタテラメです。とっても可愛くないですか、これ。こちらを今塗ったグリッターの上から散らしちゃいます。これだけでもとっても可愛いですね。それではこちらライトに入れて硬化をしていきます。今日はこちらのパーツのような 3D リボン作っていきます。先ほどエクステンションジェルとカラーパレットの顔料を混ぜた、こちらの色がついたエクステンションジェルを、合計6つのミクスチャーに分けていきます。なのでまずね、棒状にしたら真ん中で切り分けて、その真ん中から3つずつに分けてもらうと、ミクスチャーの大きさ揃いやすいです。こんな感じで6つ作っていきます。で、このエクステンションジェルは他の粘土ジェルよりもベタつきが少ないので、一度ね、表面を平らにするというのと、未硬化ジェル多少あった方がいいので、今はね、ノンワイプトップジェルを塗ったんですけど、仮硬化の状態で出しています。で、ミクスチャーを4つ乗せたら形を整えていきます。で、今使ってるこの小さい、少しね、固めのシリコンのスティックなんですけれども、こちらは私がその WSPT さんで監修しているオパールエフェクトという、今はね、ちょっとまだ出てきてないんですけど、オパールエフェクトという、オパールのような輝きが出せるカラーパレットではないんですけど、あれはなんていうのかな、まあでもパレット状のものですね、にセットでついているスティックを、粘土ジェルもね、扱いやすいので、最近こちらにも使ってます。あとね、小さくて硬いのでミラーもこすりやすいです。こちらライトに入れて硬化をしてから2段目足していきます。
まず端の方を潰して中心の方に細く薄く伸ばしていきます。1段目も2段目も外側に厚みを残すようにするとリボンのぷっくり感が作れます。よくある最近流行ってるパーツのようなリボン型をイメージしているので、少しね三角をイメージして形を整えています。シリコンブラシでリボンのくぼみも入れたら2段目も完成です。で、2段目を硬化しないでそのままストーンを置いちゃいます。で、ストーンを埋め込んでから硬化していきます。で、上下の隙間のところにビジュージェルをつけて、ここにパールを置いたらパーツ型のリボンの完成です。早速2つ目のリボン作っていきます。ミキシングジェルにオーロラグリッターを混ぜてチップに塗っていきます。一番細かいのと次に細かいの、こちらね最近サロンワークでも非常によく使っています。で、こちらは先ほど一つ目のリボンの時には使わなかったオパールエフェクトです。こちら表面にこすっていくだけでオパールのような繊細な輝きが楽しめてしまうという、とっても便利な商品です。で、こちらパレットタイプになっているので持ち運びも収納もとっても便利な商品となっております。未硬化ジェルの上にこすりつけてクリアジェルで埋め込んでもらうと、すごいねちょっとキラキラしてるんですけど、この縦ラメ乗せてからちょっとお見せいたしますね。こちらの縦ラメもオーロラグリッターです。こんな感じですごいね繊細なオパールの輝きが楽しめちゃいます。こちら夢川ネイルにも可愛いんですけれども、ニュアンスネイルや少し大人めな OL さんのネイルとかにも似合ってしまうエフェクトなので、ぜひいろんな方に楽しんでいただけたら嬉しいです。それではもう一度こちらミキシングジェルにフラッシュグリッターをぎっしり混ぜていきます。そしてリボンの柄を描いていきます。またここで登場、私大好きエクステンションジェルです。エクステンションジェル本当にね初めて扱う質感してるんですけど、こうやって切り取るときはちょっと伸びるんですけれども、触っていくと全然ベタつきもなく弾力もあるので、なんかね本当に不思議な、他の粘土ジェルとは違う新素材感あります。それでは棒状に伸ばしたら、今フラッシュグリッターで描いた上の部分にこの棒状に伸ばしたエクステンションジェルを乗せていきます。で、エクステンションジェル本当に全く表面がなじまないというわけではないので、コロコロって転がして伸ばして、でもこの表面はツヤっとするんですけど、私が他に扱ったことある粘土ジェルよりも戻り自体は遅いので、作った形をゆっくり動かしてても綺麗に保ってくれます。で、真ん中にパールを置いてから硬化していきます。置く前に硬化しちゃうとパールがすごい飛び出てしまうので、もう硬化する前に粘土ジェルに埋め込むようにつけています。そしてもう一個だけご紹介させてください。なんとこちらのエクステンションジェル、とっても優秀なことにポリジェルでチップ使って長さ出すやり方、私の動画ずっと見てくれてる方だとわかる方いらっしゃいますかね。こうやって、これもね、チップも WSPT さんのものなんですけれども、チップの裏に伸ばして、これをベースジェルを塗った、まあ、今回チップですけど、爪の上に乗せてもらって、気泡が入らないように根元からキューッとちょっとずつ先端まで押し付けて、こちら1分硬化します。ライトの中でしっかりと1分硬化すると、なんとこちらすごいことにパカッと外して長さ出し
することができちゃいます。なんか万能すぎません？で、粘土ジェルみたいなんですけど硬いので長さ出ししてもアクリルのような硬さがあります。で、こちら今回使ったフラッシュグリッターとパールエフェクトで、オーロラグリッターとカラーパレットと、私大好きエクステンションジェルと、あとね、こちらミキシングジェルを使用しました。今回も最後まで見てくれてありがとうございます。ゆっくり見たい方はゆっくり見る用の動画のリンク、コメント欄と概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひそちらも見ていただけたら嬉しいです。それではぜひまた見に来てくださいね。またね。